人のオスとメスの記号はこんな感じです。人のオスは丸があって上に矢印が出てる。人のメスは丸と十字。シンプルな記号ですね。それではここからいろいろな動物について見ていきましょう。まずはカブトムシです。カブトムシはオスがこうでメスがこうです。オスには角があってメスには角がない。これはかなりわかりやすいですね。続いてはライオンです。ライオンはオスがこうでメスがこうです。ね、オスの方がたてがみがあってかっこいいですね。これもわかりやすい、見てわかりやすい感じになってます。続いては鶏です。鶏はオスがこうでメスがこうです。オスはこれトサカですね。鶏の大きいトサカを表しています。そしてメスはこれケツの穴から産んだ卵ですね。非常にわかりやすい。